こんにちは、たかしです。本日は6月4日土曜日、週末ですので、来週6日からのポンド円の相場の見通しをしていきます。まずは週足からです。現在週足はこのエリオット波動1、2、3、4、5というのをイメージしておりまして、その5波が終わって修正波に入っているのか、それともまだ5波の途中でここからまだ上昇していくのかというところですね。個人的にはもうちょっと上げると思っているんですが、今のところ強く上昇してきてます。ここ頂点168円ぐらいで一旦上髭、長い上髭をつけた後、3週間連続陰線、そしてそこからの切り返しで3週間連続陽線となっております。ただこの陰線に対して陽線っていうのは少し弱い状態。3週下げて今3週上げてきてるんですが、その今開始地点まで戻ってきてませんので、この下落に対しては上昇は弱いというところなんですが、それでも今週は強い陽線で引けてきました。なので個人的には再びこの168円というのをもう一度目指してくるんじゃないかなとは考えております。ただそこからどうなるかですね。で、ここですね、このライン、この赤いラインっていうのは一旦上昇してこの打ち消されたここの部分なんですが、このラインっていうのがね、ここですね、この大きな下落に対してこの戻り高値にそれぞれラインを引いてるんですよ。こことかこことかこことか。で、そのうちのこの一番下のこのラインですね。ここで今反発してきている状態です。過去にもここで、一旦上抜けたんですが結局戻されているというラインですね。そしてもう一つこの斜めのこの赤いラインですね。これはこの頂点、この下落の、一番頂点から直近のこの上昇のここの頂点に当てたものになってきます。なので今はこの辺付近、次この赤いこのラインですね。この右下がりのライン。この辺付近は意識されるポイントかなとは見ております。現在ストキャスティクスはゴールデンクロスしてきております。もう少し下げてきてほしいところだったんですが、ちょっとゴールデンクロスが早い感じですね。ずっと右上がりにゴールデンクロスがなってきておりまして、過去の上昇、こことかこことかこことかという感じです。で、今はゴールデンクロスしてきておりますので、もうしばらくこのストキャスティクスが高値圏に来るところまでは上昇していくんじゃないかと見れますね。過去のこの上昇を見てもわかるように、ここからの上昇っていうのはここからの上昇、そしてここからの上昇っていうのはここからの上昇となってますので、ストキャスティクスは一旦上まで上がってくるとなるとまた上昇余地があるなっていうのがわかります。MACD も一度デッドクロスしたんですが、再び今上昇しそうな感じにも見えてきますので、基本的にはまだ上昇していくんだろうなというところ。ただここ直近では少しポンドの上値が重いなという感じを受けますので、上げ渋る感じ、もしくは一旦の調整の下落をするかもしれないなという、そんなところですね。では、日足です。昨日の動画からほとんど変わっていない感じですね。金曜日始まって結局行ってこいで戻されているというそんなローソク足です。かろうじて陽線ではあるんですが、上髭が長い状態で、ここのラインが意識されているなっていうのがわかります。このライン、さっきのこのラインですね。で、ここのラインっていうのはこの3損の右肩左肩の頂点部分にも当たりますので、この164円ぐらいがかなり意識されていそうな感じですね。で、今はここからどうなるかなんですが、今一旦長い上引きが出てますので、一度調整の下落を起こしそうな雰囲気にも見えます。ここでも結構ヒゲが出てますので、この辺で揉み合って調整の下落が起こって、そこに GMMA が追いついてきて、そこからの再上昇という風にこの日足を見ていると見えるんですけれども、とはいえ今週結構強く上げてきているので、週足自体はすごく強いんですね。なのでこのまま来週週頭から突破するかもしれないというところで、この来週週明けから強く上昇してくるならここを突破してくる。164円を突破してさらに168円を目指してくると考えますし、週明け月曜日火曜日がここで上げ渋るようですと、一旦の調整の下落、そして GMMA を待ってからの再び押し目買いというところで上昇していくのかなと考えております。インジケーターストキャスティクスは高値圏から今わずかにデッドクロスしているようにも見えます。で、ここ気になるのはやはり過去のこのデッドクロスからの下落ですね。ここの下落はここの下落で、ここの下落はここの下落ですので、今ここから下落してくると比較的大きく下げてくる可能性、つまりこの辺ぐらいまで下げてくる、160円ぐらいまで下げてくる可能性もあるんですが、今は一旦 GMMA 付近というところで161円ぐらいまで下げてきたとしても161円ぐらいかなとは見ておりますが、実際そこまで下げずに上昇していくんじゃないかというふうにも見えます。MACD はかなり強いですね。なので下げたとしても今のところは下げ渋る感じ、一気にここから月
月曜日からズドンという感じじゃなく、月曜日、火曜日がここで動きが鈍ってきて、ここで陰線が出てきたタイミングでそこからの大きめの下落になる、そんなイメージですね。ですので今のところはずっと上昇してきて、金曜日もかろうじて陽線ではありますので大丈夫なんですが、ここレッドクロス仕掛けてますので、次月曜日とか火曜日で陰線が出ると、そこからは比較的大きめの下落をする可能性があるので、その辺は注意が必要です。では4時間足です。今このオレンジの点線が4時間足の目線切り替えポイントです。なので4時間足の目線は今下なんですね。で、ここ紫の線が1時間足なんですが、1時間足は上となっております。そしてこの白いラインがフィボナッチリトレースメントの 61.8%。これはこの高値からこの安値に引いたものなんですが、今ちょうどこのあたりが意識されているのがわかりますね。まずはこの4時間足の目線切り替えポイントっていうのは戻り売りが入りやすいところ。そしてフィボナッチリトレースメントの 61.8% というところも戻り売りが入りやすいところになってますので、今はここから一旦の調整の下落をするのかどうかというところです。今ここに赤のトレンドラインを引いてます。この赤のラインはざっくりと引いたものなので、今はこれに沿って上昇中というところなんですね。ちょうどこの赤のラインっていうのは1時間足での GMMA の傾きと同じです。つまり1時間足では今 GMMA に沿ってずっと上昇しているんですが、今4時間足の方ではこの青帯とは乖離してますよね。ただこの赤帯の方にずっとバンドウォークして上昇してきておりますので、このトレンドが崩れると一旦はこの青い帯の方まで下落してくる可能性を考えます。今ですとこの辺がおそらくサポートに変わりそうなんですよね。このラインですね。162円ぐらい。ちょうどこのラインっていうのはこのボックスの上限で、過去にもこの辺とか意識されていますので、162円ぐらいはサポートに変わると思いますが、今この赤のトレンドラインを割ってくると162円までの下落を考えたいところ。で、今、ここ上昇してきてますが、マクディが少し怪しい状態ですね。まだ横ばいではあるんですけれども、ずっとチャートは上昇してきております。まだ、このダイバージェンスとして考えるには少し短いなとは思うんですが、来週の週頭火曜日ぐらいまでこれが続く、もしくはもう少し下向きで続いてくる。そしてこのチャート自体が、上昇もしくは横ばいというところで、ダイバージェンスが発生してくると、次は一旦の大きな下落が起こりそうな可能性がありますので、その辺が注意が必要かなとは見ております。ただ、やはり冒頭でも言いましたが、週足がね、かなり強いので、一旦の下落というよりも下落してもすぐ反発して、このオレンジの点線を超えてくるんだと思っておりますので、今はここのラインを超えられるかどうかですね。なので、来週週明け 164.2 ぐらいを目指してきたところでは、もう一度反発が起こるかもしれませんが、もしかしたら強く上抜けたらそれについていって168円ぐらいまで狙っていくのがいいと思いますが、この辺付近でダブルトップとか3損とか作ってくるようですと一旦の下落、そうなると162円ぐらいまでというところを取っていけばいいのかなと考えております。そしてこのラインですね、この赤のライン、これ先ほど週足でご説明しました過去の高値から直近の168円ぐらいの髭先を結んだこのラインなんですね。なので一旦はこの辺が意識されると思いますので、ここまでの上昇を考えたいところですので、この 164.2 ぐらいを強く上抜けたときは、次はこの辺、今ですと 167.8 とか9とか、その辺ぐらいまで上昇してくると考えます。ただ、このラインを強く上抜けられない場合、じりじりとなんか微妙な上抜けみたいな感じで終わったときは、そこからの下落になる可能性があります。それはマックディが今怪しい状態になってるからなんですけれども、なので、抜けるときは強く大きな陽線で抜けるとか、そういう感じで抜けたのを確認してから乗っていかないと騙しで戻されるっていうこともありますので、その辺は注意が必要です。では1時間足です。先ほど言ってましたこのトレンドラインに沿ってこの GMMA ですね。ちょうど1時間足はこの GMMA でサポートされてずっと上昇してきてるんですね。なのでちょうど今は GMMA 付近、そしてトレンドライン付近というところで週明けここから反発して上昇してこれるかどうかですね。だから月曜日火曜日がこの辺で、停滞するようですと4時間足のマックディが怪しい状態ですので一旦の下落、この辺までの下落を考えたいところ。ただ反発するなら次このタイミングですので週明けすぐに反発してこないとおそらくここのオレンジのラインは抜けてこれないのかなと感じますので、週明け強めの反発が起こってこのオレンジのラインを抜けてこれるようですと168円まで
狙っていきたいところ。今はここにエリオット波動をイメージしております。先ほどね、4時間足で説明忘れてましたが、ここ、今、エリオット波動の3波進行中なんですね。このオレンジのエリオット波動の3波。そしてその3波の中に緑のエリオット波動の3波。つまりサードオブサードで今一番伸びやすい波というところで、ずっとじりじりとではあるんですが、ずっと上昇中。結構強めの上昇にはなっているんですね。ただ金曜日がいまいちだったというだけで、基本的には結構強く上げてますので、このままオレンジのラインを突破してくると考えます。なので、このエリオット波動の仮説が正しいのであれば、ここからまだまだ上昇していくと考えますので、基本的には上昇していくと考えてます。そしてここにエリオット波動、この白のライン見えますかね。これをイメージしているんですが、今それの5波終了からの今修正波に入っているのかなという感じですね。ここ1、2、3、4、5。ここ全体が4波。と考えます。ちょっと4波小さく見えるんですが、ここの揉み合い全体が4波ですので、ここの最後の9等ありますね。ここが5波と考えたときに、1、2、3、4、5。そこからの修正波の A、B、C と。で、その今、修正波がどこまで行くかなんですが、もう少し時間足を落として見ていきます。では15分足ですね。先ほどのエリオット波動1、2、3、4、5。で、ここ全体が4波。この揉み合いが4波ですね。で、今、この9等で5波が終わったと仮定すると、今 A、B、C となっております。ただ今これが A なのか、それとももう A、B、C に入っているのかっていうのはちょっとわからないんですが、一旦この安値からこの高値にフィボナッチリトレースメントを当てて、その 38.2% で今反発してきています。エリオット波動の修正波っていうのは、このフィボナッチリトレースメントの 38.2% もしくはこの4波の安値ぐらいまで戻すことが多くなっております。一旦は今この 38.2% で反発してきているのがわかりますが、もしかしたらこの辺ですね。なので、163円ぐらいまでは下落してくる可能性があるので、もう少し下げてくる可能性があるのかなと見ておりますので、この辺に来たところで反発してくるようですと、ここに今トレンドライン、1時間足でのトレンドラインが走ってますが、その辺での反発で、再びこの164円を目指してくると考えますし、この4波の安値を割ってくるようですと、おそらく先ほどの1時間足のトレンドラインっていうのは崩れてきますので、そうなるともう一段安、162円ぐらいまでの下落を考えておきたいところですね。ですので、週明けはまず初動の確認ですね。月曜日どのように動くか、ここからさらに下げてくるようですともう一段安。そしてここで反発してくるようですと、ここから164円を抜いて上昇してくるんじゃないかというふうに考えますので、その辺の初動を見極めてからのエントリーがいいかなと考えております。それでは今週もお疲れ様でした。来週も一緒に頑張っていきましょう。たかしでした。バイバイ。